秋に母から手紙が届いた。初めて読んだ時は言ってることがよく分かんなかったけど、よろしくお願いします。完全に秘密。そうね、二十歳になったら知ってる。ケチ。うまそう。同じ場所をぐるぐる円を描いて曇りで暮らすというのはその繰り返しだ。私って天才かも。